ナルト、俺様も戦いに参戦。オーライ。おっちゃんのサポートがあれば有利に戦える。なら俺はおっちゃんの力を借りるのも一つの手だけど、ここは俺一人の力でやりたい。 B のおっちゃんには悪いけど、ここは俺一人にやらせてくれ。あえて進むか、修羅の道。だけどナルトの力も全くの未知。オッケー、その可能性を信じて手出しはなし。やるのはアドバイスの話だけ。サンキューだってばよ。オッケー、お前の気概を汲み取る。俺様ナイスガイ。行ってこい。戦闘開始。いいか、やるべきことはそう難しくはない。バカ野郎、この戦いはキュービのチャクラを奪うが目的。けど今のキュービは元気で難敵。まずは奴の体力を削るのが優先でないとチャクラは奪えません。キュービの攻撃はかなり熾烈。それをかわして近づけ、しれっと。分かったってばよ。貴様の力はわしの足元にも及ばん。こんな化け狐に負けてたまるか。ひねり潰してくれる。わしの力をコントロールするのは土台無理な話。わしからすると貴様は小さな存在だ。すげえなキュービー。押されんじゃねえバカ野郎、この野郎。貴様の中の憎しみをもう一度呼び起こして。まえたぜ。まだまだ。
甘いな。